皆さんこんにちは。Speak Japanese Naturally のふみです。今、この日本のピンクの地域に大きい地震が来るかもしれないので気をつけてくださいという注意が出ています。なので今日はここの人たちが何をしたらいいかについてお話しします。他の人にも参考になると思うので、ぜひ最後まで見てください。最初になぜこの地域にこういう注意が出ているのかお話しします。12月8日午後11時15分頃、この青森県の海の方で地震が起きました。青森県では震度6強の揺れでした。震度は地震の揺れの大きさを表します。震度7が一番揺れが大きくて、家が倒れたりもします。震度6強は震度7の次に大きい揺れです。だからかなり大きい地震でした。この地域では前に大きい地震が来た後、もっと大きい地震が来たことがあります。最近の例で言うと、2011年3月11日の東日本大震災がそうです。東日本大震災では、この三陸沖の海で地震が起きて、津波が来て、その後原子力発電所が爆発しました。とても大きな災害でした。その3月11日の2日前にかなり大きい地震が同じ地域で起きていました。なので今回もこの12月8日から1週間の間にもっと大きい地震が起きるかもしれませんという注意が出たということです。ただ可能性としては今までは1週間以内に大きい地震の起こる確率が 0.1% だった。それが今 1% まで上がったということです。なので、もう絶対地震が来るから今すぐ逃げてという話ではありません。ただ、少し地震が起きる可能性が高くなっているので、備えてくださいという意味です。備えるというのは、地震などのいつ起きるかわからないもののために準備することです。なので、今から地震の備えについてお話しします。さっき見たこのピンクの地域は、地震の後津波が来ます。なので、すぐ逃げられるようにしておきます。では寝るときにどうしたらいいかお話しします。寝るときはすぐ逃げられる服で寝ます。例えばスウェットとかがいいと思います。パンツ1枚で寝たりしないようにしましょう。そしてすぐ近くに靴を置いておきます。地震があると家の中のものがぐちゃぐちゃになります。ガラスも割れたりします。その上を歩いたら足の裏を怪我します。なので靴はすぐ近くに置いておきます。それから今は冬です。寒いです。なので外に行くとき着るために上着とあと帽子と手袋、マフラーなんかも置いておくといいと思います。
それから持って逃げられるカバンも近くに置いておきます。カバンというか、本当はリュックがいいです。両手が開くように。リュックの中に入れるものは、パスポート、お金、現金、カード。それから、目が悪い人はコンタクトレンズとかメガネ。あと、歯ブラシも入れてください。それから下着も1枚ぐらいは入れておきましょう。あと、水 500ml は入れておきます。あと、外は寒いので、カイロがあるといいです。これは袋を開けて、こうやって揉むとあったかくなります。あとはチョコレートなどもあるといいかもしれません。ただ、これはすぐ逃げるためのものなので、あまり重くしないようにしましょう。スーツケースを持って逃げるのはダメです。ホテルに泊まっている場合は、ホテルの人にどこに逃げるのか最初に聞いておくといいかもしれません。日本に住んでいる人はもう少し準備しましょう。では、ここからは家に置いておくべき地震の備えのものをお話しします。まず、水ですね。水は1人1日2リットル必要です。なので、もし家族が4人いたら、4人かける2、8リットルを例えば3日分。そうすると24リットルですね。必要です。それから、食べ物ですね。缶詰とか、あとは水を入れたら食べられるものとか、そういうのを用意しておきます。あとやっぱり、カイロもあるといいですね。あとはバッテリーがあるといいと思います。手回しで充電できるバッテリーとか、ソーラーで充電できるバッテリーがいいと思うんですけど、あとは車とつなぐと充電できるバッテリーもいいと思います。それから、暖房器具、冬は寒いので、暖房器具を用意しておくといいと思います。その電気を使わないで使える暖房器具があるといいと思います。うちの場合はこのストーブがあります。これは電池が必要です。なので電池を買っておきます。あと、これ前うちの夫がどこかでもらってきた防災グッズです。これは何が入っているかというと、まずこれは、ハサミ。それから、消臭。これ、匂いがするものを入れる袋。多分、トイレのものですかね。それから、これはレインコートです。小さいですね。これはもしかしたら富士山が噴火して灰が降ってきたらいいかもしれませんね。あと、軍手。軍手です。これ、ガラスを片付けるときとかに手を切らないように、こういうのがあるといいですね。そう、いろいろネットを見て、防災グッズとかって検索すると、いろいろ出てくると思います。で、
そう、あとね、アルミのブランケットとかもあるといいです。日本で地震の後避難所に行ったりします。で、避難所って学校の体育館とかが多いです。そうするとすごく寒いです。なので、毛布、ブランケットがあるといいんですけど、このアルミのブランケットはすごく小さいです。でもあったかい。だから、これも、逃げる時のリュックに入れといてもいいと思います。あと、懐中電灯もあるといいと思います。大きい地震の時は、電気も水道もガスも止まるので、その時にどう生活したらいいかなって考えれば、何が必要かが分かってくると思います。じゃあ、外にいる時に地震にあったらどうするかの話をします。まず、ビルのそばとかにいると、上からガラスが降ってきたり、看板が落ちてきたりします。なので、建物からは離れます。ただ、大きい地震だと動けないこともあります。そういう時は、自分のカバンで頭を守ります。頭が一番大事です。なので、カバンを頭に、カバンがなければ手で頭を守ります。それから、家のそばにいると屋根から瓦が落ちてきたりします。あと、道の塀が崩れたりもします。なので、できるだけ何もない公園とかの広い場所に行くのが安全です。で、そこが津波の来る地域だったら高い場所に逃げます。できるだけ周りより高いところを目指してすぐ逃げてください。早い時は津波は3分で来るそうです。ただ、確率は 1% です。だから、そんなにすぐ怖がる必要はないと思います。でも怖いですね。備えあれば憂いなしということわざがあります。準備しておけば心配ないという意味です。なので、まずは備えをしておきましょう。では、今日の動画はここまでです。この動画が良かったと思う方は、高評価、チャンネル登録、そしてお友達にシェアをお願いします。最後にメンバーシップに入ってくださっている方のお名前を言います。シャールトン・ローさん、リマス・オシロさん、デブさん、アルビレオさん、ウィリアム・ダウニーさん、フラグラント・オーシャンさん、ホルヘ・アセンシオンさん、ホー・エイケイさん、リーチン・ワンさん、トーマス・ラルスコフさん、メラニー・サンダーさん、エド・イストンさん、ヨンゴク・キムさん、エイミヤさん、デイビッド・スピレンさん、サンドビジョン NW さん、ケイラ・ブレイジーさん、レイドさん、ヨーク・ユバックスさん、ニック・ワンダー・ジェムさん、アイリーン・チェンさん、サーシャ・ブッシャンさん、メイさん、キスナスキさん、GN チーさん、ユクさん、アンナ・ライアンさん、パイボートさん、LSA さん、ラファエル・クルツコフスキーさん、ライアン・ムーアハウスさん、オレンカさん、ジョージー・アンさん、モリーさん、マーレンさん、メンバーシップに入ってくださってありがとうございます。とっても励みになります。メンバーシップに入ってない方もよかったらぜひ入ってください。また、クオン・スンヘンさん、ブルースさん、いつもスーパーサンクスをありがとうございます。感謝しております。では皆さん、今日も最後まで見てくれてありがとうございました。地震は心配ですが、備えあれば憂いなしです。しっかり備えて過ごしてください。ではまた次の動画でお会いしましょう。